あこちゃん、あこちゃん、あこちゃん、いい？冷蔵庫開けるよ。おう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 、はい。卵の賞味期限いつですか？何？14って書いてあるね。そっち行っちゃダメだよ。あちゃん、あちゃん、閉めるから戻って。閉めるから戻って。閉めるから戻って。戻って。はい、ありがとう。しっぽしっぽしっぽ、しっぽしっぽ。大丈夫かな？はい、しまった。